あの、サンダルだよね。骨粗鬆症じゃない？あ、そうかな。カルシウム取んなきゃ。ダメだよ。カルシウムを取らなきゃ。カルシウムを取らなきゃ、カルシウムか。これカルシウム取れるかな？取れないかな。だってラムネとかあるじゃん。あ、これクイズの答えじゃないから、あの、クイズの問題ではないです。なんかね。そう。待って、後で食べよう。そうだね。うん。あ、じゃあ、先週の答え。食べてたものは、せーの。桃とさくらんぼ。正解者は？うわ、いっぱいいる。すごいね。なんでだろうね。そんなヒント出してないのにね。うん、でもね、普通のメールもちゃんと来てるんだよ。取れないよ。これ。もう絶対ハガキいっぱい持ってると思うんだけど。やり直そうかな。うん。私これ、初めてだった。はい。あれの方は、ハンドルネーム、洋平くん。ヨウヘイくん当たりすぎ。ほんとだ、うん、こっちは、ペンネーム FG ナンバー424笠木さんかな、うん、それは会員番号だね。フラワーガーデンナンバー424か。おー、笠木さん、はい、おめでとうございます。今週は何を食べてるんでしょうか。初めておげないもん。おいしそう。っていうか、これなんだよね。これさ、どうやればいいの？あ、これくっついてるよ。おいしい？おいしい？うん。うん。なんだと思う？何すんだろう？何？ん？これは。何にかけるの？それ。でしょ？これじゃないの？そやら？サラダでしょ？ダム食べてる？これ何にかけるんですか？醤油でしょ？醤油、うん。サラダに醤油かけるの？これかける。これはこの上に乗せる。さっき食べたのになかったの？ほんと？なんだろう？嘘？これ私だけ入ってる。わかんないの？入ってる。あ、ほんとだ。ねえ、ヒントは？あ、イクノベさんのは違うんだ。うん、岡野部さんな、何それ。それは別に答え言ってもいいよ。これは、でもよくわかんない。うん。これは、なんて言うの、うん、そうだよ。あ、そうなんだ。何々弁当なんですよ。ヒントは、あ、ね、うん、あ、ね、ゆかり、好き。いや、そんなんじゃわかんないや。また怒られるみんなに。ね。よく行くよね。仲良し、二人組で。うちら？嘘、四人組で。びっくりした。よく行かない？食べ放題のとことか。食べ放題行く。韓国家庭料理屋さんなんだって、うん、ここのお弁当屋さんは。あ、そうなんだ。あ、それいいヒント。ほんと？うん。すごいいいヒント。食べ放題とかさ、うん。ない？あ、なんか電話出てる。なんか床に電話があるんですけど。うん。これ鳴るの？うん。鳴らない？鳴る。マジで？ふったうんうん。ねえねえねえ、だから、うん、食べ放題のお店とかない？あるある。あと、うん。24時間やってて、すごい安いところもある。何それ？ピコバンバン？それはでもこれとはあんま関係ない。え？なんとなく、形状が。あ、そうか、違うか。ごめん、知らない、知らない。うん。うん、あの辺にある。え、よくあれ知らない。何それ？うん、間違い間違い。嘘？それは前の前の前ぐらいにやったね。ほんと。ちょっと似てたなと思って。それだけになると。うん。あー、牛丼に似てるってこと？そうそうそう。まあね。ちょっと似てない？似てるね。うん、似てる。牛丼は後ろに似てるの？これは牛。これは何？もうダメだ。どうすればいいんだろう。これは何だろう。仲間？これ多分仲間だよ。仲間か。うん、もういいですか？ヒントだ。もういいよ、もういいよね。わかるかな？わかる？今日だって他ないもん。その、なんとか弁当なの。うん。うん。うん。まあ。なんか、なんか今、ふがってなったでしょ。今写真撮ればさ。ふがってなんかね。うん。あ、ね、進めよう。うん。いつの間にかテーマもうなくなってるよ。台本がだって、横に置いてあるんだもん。はい。この番組は、大和なでしこに関するいろんなものを作っていこうという番組です。それでは行きましょう、今週も。高校生、お笑いバンジージャンプ。
フリートークだったよ。うん。フリートーク最近なんかあった？あ、こないだ俺一緒にお買い物したじゃん。水曜日。そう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 。1時間ぐらい。そう。あのね。うん。仕事の、うん、終わった時間ぐらいに。そうそうそう。探し物をしてて。うん。電話をしたら。うん。ちょうどなんか近くにいたんだよね。そうそう。あんな偶然もあるのね。いや、いるだろうなと思っていました、ゆかりは。そうそう。で、新宿で待ち合わせして、そう。私、携帯の電池がさ、切れちゃってさ、電話した直後にね。うん。だからすごいドキドキしてた。そうなんだ。うん。感じなかった？え、でもだって電話かけてきたじゃん。ゆかりが渋谷にいる。だから、切れるでしょ？切れてさ、しばらくこう、温めてると、またさ、電源入れた時つくじゃん。ちょっとだけ。あ、少しね。それを、こう、利用して。貯めて。なんだ、メールを送ってくれればよかったのに。メールね、打ってるとね、打ってる間に切れるの。そっか。うん。でもね、頑張ってね、一瞬のうちに。なんか焦ってなかった？そうでもない？うん。うん。でもね、ゆかりもちょうど電話しようと思った頃なのよ。あ、本当に？ただ、まず代官山だったから。代官山にいたの？電車で。うん。そっかそっか。うん。だったから。うん。もうちょっとだってって思ったらかかってきたの。うん。うん。そうなの。うん。これでね。うん。買い物をしたの。うん。以上。なんか変わったことあった？うん。買い物をした。ね。楽しかった。だって言えないんだもん。今言ったらダメなんだもん。うん。台無しだからね。うん。うん。面白かった、面白かった。お財布買ったの。新しい。うん。知ってる。うん。だって一緒にいたじゃんよ、彼。知ってるよ、そんなの。だからみんなに言ったの、みんなに。な、そういうことか。うん、ごめん、ごめん。もうみんなのこと置いてけぼりだからね。うん。2種類、これから2種類のお財布を、そう、もうあの汚い財布使わない方がいいって。汚くないよ、だって壊れてるじゃん。壊れてるけど可愛いじゃん。待って。待って待って、あのね、可愛いの確かに。可愛い。お店に売ってあったのはすごく可愛かった。また出た口から。お店にあったの可愛かった。あれね、お店にあったのめちゃ可愛いよ。そうそう。私もだって買った時可愛かったもん、お店にあったやつ。なんであんな風になってしまったの？わからない。だって、ガマ口が閉めても閉まってないからね。ねえ。うん。なんでだろうね。それからこれからは2種類使うよ。あ、もう新しいの持ってきてんの？まだ。なんで？まだやってない。何にもしてない。持ってきないわ、早く。うん。あのね、電車とか、ご飯用のお財布1個と、うん、あとなんか本買ったり CD 買ったり洋服買ったりする用のお財布を1個作ろうと思ってるんだ。なんで？なんでも。作っちゃいけないの？なんでそんな待ち切れなの？なんで待ち切れなの？びっくりした。ゆかりだって2つ持ってるじゃん。うん、小銭入れと、うん、お財布だよ。でしょ？うん。あの、かわいい小銭入れ。なんで笑うの？ゆうにもらった小銭入れね。うん。お風呂は、たていさんが。持ってる持ってる。なんか持ってんだよ。なんか知らないけど、カバンの中に。なんで？あれ、ゆくべさんにだってあげたはずだよ。うん。で、ゆくべ持ってきたじゃん、一回。うん。ボロボロになった。ずっとカバンになった。あ、イクノベさん、うん、いやいや、ま、合ってたのに。イクノベさん。ずっとカバンの中に入ってて、うん。それで、あ、そういえばこれもらってよって言ったら、あ、イクノベさんより立石さんに持っててほしいって。誰が言ったん？この。言ったなぁ、それ。言ったよ、お前。ゆうが言ったの？うん。罠だね。うん。罠だよ。罠だね。かなり。うん、でも可愛いですよね。家でスンスン泣いたでしょ。押し付けられちゃう。怖っ。呪いの、呪いの財布だ。なんか、祈られてる。違うよ。あれは、だからゆかりにあげたんだもん。うん、使ったよ。うん、使ってたよね、小銭入れ。あの、前のオレンジ色の小銭入れ。可愛いやつ。だって、ゆいが汚い言うからさ、ゆかりが、かわいいと思って使ってるのにさ、もうその際汚いよ、小銭入れ汚いってずーっと言ってたよ。だからさ、汚いのか、じゃあ違うの使おうかなって言ったら、じゃあ私があげるよ、同じのって言ったでしょ。色違いね。うん、黄の、青の。そう。あげた。で、それを使ったら使ったでまた文句を言われてるのかしら。なんでいや、なんか、ここ、マジギレしてたから。マジギレしてた。びっくりしたの。誕生日プレゼントに小銭入れをゆかりにあげたじゃん。あげた。え、なに？あげたじゃん！小銭入れ！いちごの。ああ、ロマンチックガーデンのやつ。そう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 。あれ、鍵とか入れてるよ。お家の鍵。
あ、そうそう、鍵入れになってた、うん、自転車の鍵とか。うんと、手帳は違うんだって、手帳持ってたのにさ、渡されたからさ、うん、なんで、来年使ってって言ったじゃん。年の初めにくれたのに。来年使ってくれる？うん、頑張る。本当？うん。やった。あれ、かわいいから。本当に？かわいいからもったいなくて使えないのよ。ああ、そうなんだ。あれは、お家で見るよ。使えないね。見るの？嫌なの？なんかね、あれの種類のね、うん、あのね、あれは出てるよ。お財布とか。うん、知ってる。知ってんのか。あ、その時からあった？あったあったあった。そうなんだ。うん。私だってあの財布を買おうかなと思ったもん、最初。あれ可愛いよね。でもすぐ汚れる。あ、本当に？と思う。もう汚れたな。手帳は汚れてないけど。うん。そうか。だと思うよ。そうなのね。っていうか、本当に台本ないんだけど、ゆかり。置く場所が。よいしょ。読んでみますか？メール？うん。いいっすよ。メール、普通メール。うん。どれがいいかな、最初。どれでもいい？うん。じゃあね、これ。山中のお二人こんばんは。こんばんは。ほっちゃんはケンタッキー。ゆかりんはロッテリアでバイトしていたんですよね。はい。初めて知りました。やっぱ、ポテトはロッテリアが一番美味しいですよね。今だとフリポッテでポテトに味が付けられるし、でもハンバーガーは平日半額になるマクドナルドかな。お二人はファーストフードと言ったらどこ派ですか？僕はロッテリア派です。はい。あ、ペンネームマリーの 2P さんからいただきました。ケンタ。あー、ケンタかー。でもね、ゆかりね、あのね、いつもね、仕事に行く前にね、うん、ロッテリアに行く。そうだよね。近くにあるからね。家にご飯がないからね。ロッテリアで買って、食べてるよね。ロッテリアで食べて、行く、うん。うちも近所にあるのロッテリアなんだよね。マックもあるんだけどね、一応。あ、ほんと？うん、そっか。うちにロッテリアしかないファーストフード。でもね、うん。最近のお気に入りはあれ。フレッシュネスバーガー。あ、美味しいね。美味しいよね。美味しい、美味しい。ゆかりは食べられないけど、オニオンリング美味しいよ。食べられない。オニオン抜きできる？オニオンリング。オニオン抜きって何？え、オニオンリングって何が入ってるの？オニオンだけ？うん。オニオンが、リングになってるの。違う。フライになってる。オニオン肉の代わりみたいなもん？違う違う。だから、フライドポテトみたいな。うん。感じで、ポテトじゃなくてオニオン。あ、そうそうそう。パンに挟まってるんじゃないんだ。違う違う。オニオンリング、美味しいよ。うん。美味しいって言われても。もったいない。なんかね、嫌なんだよね。後味が残るのが嫌なの。玉ねぎ。うんうんうん。ニンニクとか。うん。でも、プリングルスのサワークリームオニオンは好き。でもね、あれね、一気に食べられないの。なんで？一気に食べると気持ち悪くなっちゃう。おえってなる。あ、少しずつ少しずつね。ちょっとずつ。そう。一週間ぐらいかけて食べると大丈夫。あ、食べきりのも、でもそんぐらいかかる？食べきりのちっちゃいの？うん。あれは二日ぐらいで。二日ぐらい。うん。私ご飯にして食べるよ。ポテトチップスって。あ、わかる。ご飯の代わりにでしょ？でしょ？うん。なんかさ、ある。違う、おかずの一品？あのね、おかずとしてかな、コンビニとかでご飯を買うときはある、うん。そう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 、あるよね。うん、だからこのお弁当プラス、うん、なんとかプラスポテトチッププラス、うん、それはわかる。そう、うん。やって食べる。味濃いじゃんなんか。うん、そうなのそうなの。梅味とか。梅味美味しいよね。めっちゃ美味しいよね。うん、夏梅じゃないか。なんかそんなのそんなの。だよね、うん、美味しい美味しい。あれは好き。何の話だ？あ、ファーストフードの話か。そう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 。じゃあこっちも読む。うん。ね、これにしよう。あ、待って、食べ物にしようじゃん。うん、青きゅんさん。うん。ヤマトなでしこのお二人、久野部さん、よっかちゃんさん、こんばんは。こんばんは。さて、食べ物に関する質問です。うん、卵の黄身と白身、どっちが好きですか？目玉焼きかゆで卵の時。また、それにつける調味料は何ですか？僕は白身で、目玉はソース、うん、ゆでは塩です。だって。あー、私、マヨネーズとか結構つけるな。目玉焼きに？目玉焼き、うん、ゆで卵も、うん。うん。ゆではわかるけど。ゆで卵つけるよく。目玉焼きはソース、ソース。そう、ソース美味しいね。あれね。待って、はい！半熟と固まってるのどっちが好き？何？どっちだよ？目玉焼き。どっちも。目玉焼き？どっちもどっちも。ほんとね。これってさ、
重要じゃない？わかる。あ、ハニーはどっちだい？ダーリンはどっち？ちょっと待って。ほんとね。あのね。うん。ゆで卵だよね。うん。あの別に温泉卵とかじゃないよね。うん。ゆで卵はね、何あのさ、固まる寸前のさ、なんか固まってるんだけど、透明なオレンジっぽい色の時、うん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 、あれがいい。うんうんうん。目玉は？目玉はね、私目玉固まってた方がいい。やばい、半熟は！やっていけないかな。大丈夫、卵料理を作らなければいいんだよ。そうだよね。でも目玉焼きはゆかり、あ、違う、ゆで卵も、は好き、それが。黄色い。あ、一緒？半透明。一緒？半透明美味しいよね。プニってなるのでしょ。うん、そうそうそう。でも、目玉焼きは、ごめん、うん、半熟。あ、私も。これね、あのね、あのね、お箸でちょっと潰してね、うん、ソースを入れて食べるのが好きなの。うん、はぁ、待てよ。私ね、その半熟のパターンだったら、お醤油。あでもね、半熟だと、嬉しいんだけど、うん、なんかさ、お皿とかお野菜につくのが嫌なの、黄身が。あー、それはわかるわかる。でしょ？うん。食べ方難しいよね。うん、半熟のさ、なんかね、白身だけ食べちゃう先に。あー、やるやるやる、やった。やった。なんかさ、いつハンバーグ、何？あー、デニーズ？違う、デニーズ。うん。のさ、卵乗ってるハンバーグ、うんうんうん、目玉焼き乗ってるハンバーグの時に。やってたっけ？やってたね。そう、ほいで、黄身がこぼれるのがやだやだって言ってたよね、うん、そういえば。言ってた言ってた。そうなの。こぼれてたけどね。こぼれてた。そうそう。やっていけるかな？目玉焼きを作らなければ。目玉焼き食べることってそうそうないもんね。ないよね。お家で作る？目玉焼きなんて。うん、作んない。卵ない。うちね、卵あるんだけど、うん、いつの卵かわかんない。でしょ？そうそう、そうなっちゃうから。だから、パワーって使えないの。だよね。うん。そうなるから、うち卵ない。なんかさ、やっぱさ、うん、買うとき10個とか買いたいじゃん。そうなんだよね。でも卵さ、食べたいよね。うん、なんだけど、うん、うちの冷蔵庫って卵6つしか入らないの。中途半端。4個余っちゃうでしょ？だから4個は頑張って使うの。1日で食べなきゃいけないってことだよね、4個をね。そう。あ、でも、パックを切って置いとくけど、うん、だから、うん、頑張って4つは使うんだけど、うん、今ね、うち卵4個ね、卵フォルダーみたいな中に入ってて、いつのかわかんない。怖い。卵っていつまで平気なのかな。わかんない。生物だから結構ダメだよね。なんかね、卵。2、3日、うん、嘘嘘嘘、めっちゃ余裕で使うよ、もっと時間だよね。1週間くらい使うよね。3週間くらい使わない。1週間もやばいな。死ぬの？死ぬの？やだー、死にたくない。卵怖いよ、だって。え、なんで茹でてもダメ？茹でてもダメ？嘘。怖いよ。怖い怖い。うちだっていつの卵かわかんないよ。やっぱり卵は怖いけど、確かに怖いけど、うん、牛丼5日の方が怖いです、ね。牛丼5日はないよ。天丼3日。あ、天丼3日。天丼3日はあるよ。うん、卵、じゃあ今うちにある卵はもう使えない卵なの？捨てた方がいい。やだ、もったいないじゃん。そうなんだよね。なんとか菌とかが入ってる。だってなんか、あれだよ、白の卵じゃないんだよ。いい卵なんだよ。ちょっと頑張って、白じゃない卵を買って。1個60円とかな。なんかわかんないけど。え、だってあれなんか、保存したいじゃん、あの卵。卵ってもうダメなんだね。怖いな。うち来る？泊まりに。目玉焼き作ったわけ。自分殺すか。殺したいのかな。いや、っていうわけじゃないけど、うん、どこまで大丈夫かな。二人が、二人が。どっちが早くやられるか。うーん。え、そう、知らなかった。うん、でも多分使うんだな、イカリ、あの卵。やめた方がいいって。あ、ね、いつ買った卵だ、あれ。何作った時に買ったんだろう、あの卵は。でも一週間以内ぐらい？もっと前？あれを使って何を作ったんだ？オムライス作った時だから、一、うん、週間経ってるね。一週間微妙な線だね。なんで一週間ぐらい使うって。へぇ。時期がまずいよ。なんで？冬ならまだほら。ま、冬もまだ。なんかすごい不条理な気がしてきた。不条理？うん。使い方合ってんのかな？間違いだ、そのは。間違ってんの？あのね、正しいこと言われてるもん、だって。卵はダメよ。怖い怖い、危険危険。みんな、ゆかりのこと心配して言ってるんだよ、きっと。違うよ、ゆかりんちの卵を使わせないようにみんなが食べようとしてるんだよ。どうしようかな。次読んでもいい？いいよ。
プルーンになってる。ちょっとね。みんなに責められてるから。みんなが君は間違ってるって言ってるから。ゆかりの今までの24年間を否定された気がしてなんか。あ、お母さんに聞いてみればいい。お母様に。聞いてみよう、後で。うん、多分。お母様は絶対間違ったこと言わないから。うち卵少なくなるもん。そうだよね。うちね、卵ね、お母さん3パックか4パック買うもん。え、1回に？うん。あのさ、うん、なんだっけ。配達してくれるやつあるじゃん。提供？うんうん。でね、卵めちゃめちゃいっぱい買うよ。あ、ほんとに？うん。一気に卵料理が出る？そういうわけじゃなくて。なんかお菓子とかを作る。あ、そっか、うん。お菓子使うもんね、卵ね、うん。あー、お菓子を作ればよかったんだよ。うん。もう遅いけどね。うん、作ろうかな。持ってこよっ。その卵で作った卵料理。うん。半熟卵とかを持ってこようか。かわいく絵とか描いて。イクノメさんは食べるよ、きっと。イクノメさんは食べる？恥ずかしい。え、なになになに？卵。卵食べるよ。ほら。でもまあ、俺学生の時に2週間ぐらいのやつ食べてる。でしょ？死なないでしょ？何学生の時に。あ、でも真似しちゃダメですよ。え、ほんとに？ほんと死にますからね。死にかけた？死ん、いや、俺、全然平気だった。死んだことないもんだって。泊まりに来た相方のカップラーメンに入れたった。サービス、サービス。もう俺どうせ食えないし、と思って。え、相方さんはなんともない、その後。うん。元気。ギター弾いてる。あ、じゃあ、あげようかな、相方に。相方にね。うん。もらってくれるかな。卵焼きとか作ってくれるかな。その場であの、ジョッキとかガッガッガッって入れて、ガッって飲むちゃう。何すか、何すか、何すか。ああ、ないですか。生卵めちゃめちゃ欲しい。ほらやったやった。じゃあ生卵欲しいね。あ、紹介した方がいいよね。なんか先週ね、あまりにも人がいっぱい周りにいすぎて、もう何が何だかわからないって言われてて、通常メンバーが4人いるじゃん。通常メンバーってもうおかしな話なんですけど。まあ山田さんがいて、作家みたいな生野目さんがいて、で AD の立石よっかちゃんがいて、で先週からエロ博士の田中さんがいて、なんか今日急に鷲崎さん、紹介してへんやん全然。何一つ紹介してへん。あれ相方。そう、生野目さんの相方。ポエロの人。ポエロ。うん。弁当でも食べてます。ありがとうございます。ぜひいただきます。なんでそんな好青年なの？あれもない。向こうにある。うん、てか、ポエロ？飯食いすぎやん。あとね、全員が食うてる。あのね、おかしいのはね、ここに、このブースの中に入って、飯だけ食ってる奴がいる。エロ博士ね。なんだかわかんない。参加しないで番組に、飯だけ食う。お前もかよ、これ。これよくわかんない。うん、おかしい。なんかさ、サブよりも、ブースの方が狭いのに。弁当臭いから。全体的に。人数が、こっちの方が多いのはなぜなの？この狭いになぜこんな人いるんだろう。ね、私出て行った方がいいかな。私も。ねえ。こういうね、ちょっと部屋が弁当臭くなってしまった時にはこれ。あ、そうだ。これ、さっき、オープニングの時に言ってた、不思議な変わりんぼが色って。あのね、昔さ、流行んなかった？流行った流行った。飴に、うん、飴なのよ。うん。で、ラムネが入ってて、持つところがガムなの。うん、そう。でね、うん、これちょっと面白いんだけどね、飴のね、味がね、うん、バナナとストロベリー味なの。うん。一緒に舐めると、メロン味！なるんだね。やってみようよ。うん。いただきま、うわ！ねえ、ちょっとこれ見て、懐かしい、なんか。うわー、すごい。良い香りだよ。ねえ、いい匂い。ねえ、どっちがメロン？私も思った。あ、こっちバナナだ！バナナの味！黄色い方バナナ？うん、あ、すごい、ほんと両方味がする。そう。バナナと、あ、ほんとだー。うん！メロン味のような気がする。すごい、すごい。嘘。鷲崎さんは何をしてるのかな。君は何をし、あ、君も変わりんぼ食べる。不思議な変わりんぼ。ご飯も半分ぐらい残ってるんですけど。うん、メロン味のような気がする。でしょ？うん。変わりんぼ？はい、変わりんぼ持ってない人あるよ。はい、はい。はい。美味しい。うまいよね。美味しい。ん？うんうんうん。うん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 。これ美味しいっすよ。しゃべれ。こうやって。誰か喋れ。
カーリンボをこうやって回すと絵がま動くっていう。マジかよ。ちょっと待って、こうやってっていうのはよくわかんない。手のひらに挟んでぐるぐるって。ぐるぐるって。竹トンボを飛ばすみたいなね。作家かな、俺は。作家っぽい。作家チック。うん。作家風。作家みたいな。ありがとう。これ美味しいよ。これコンビニに売ってたりするのかな。コンビニに売ってるんですか。わかんない。でもね、絵が違う。うん。ん？ほら。あ、サークル K とかに売ってるんだって。うん、あ、本当に今、うん、最近新発売なのかな。新たに。これ流行んないかな。これ流行るよ。昔さ。これ流行らせようよ。これだってさ、絶対子供。好きだもんね。みんな好きだよ、うん、きっと。あ、やっぱね、これ16年だって発売して。そうだよ、あったもんだって。うん、何歳だろう ?24-16 っていくつ ?8?8、小学校の時だ。あったもん。あったあった。ねえ、あった懐かしい。2つの飴をさ、くっつけた形で中に入ってたよね。今これ1つの飴になってんだね。すごいね。うん、どんどん品種改良をして。うんより良いもの、より良いもの。ねえ。これ早くラムネのとこ到達したいんだけど。早くガムが食べたい。ガム食べればいいじゃん、今剥いて。やだよ、このガム持て余すじゃん。うまい。うん。うん。うん。これは、うん、ポケットの中に。うん。学校に行くときにポケットに入れて。こうね、食べて。うん。美味しい。美味しい。かわりんぼ。うん。不思議なかわりんぼ。うん。うん。うん、会話になってない。レールって言ったの。これ置いといても平気かな。後で食べられるかな。うん、おかりのこれ。こっちね。うん、これ、いくのべさんのでしょ。うん。読みます。大口さんからもらい、いただきました。大口さんって、うん。うん。まず、いいよ、違う違う違う。何何おちゃんやかりん、こんにちは。男の子の髪は長いのが好きですか、それとも短い方を、どんな髪型がいいのかな。僕は今、現在は限りなく短いです。ほとんどなしに等しいです。一輪狩りぐらいかな。ほとんどお坊さんみたい状態っす。髪の毛か、うん。基本的に似合ってる方がいいよね、その人に。そうだよね。うん、私はね、ちょい長め。うん、ゆかりも。ゆかりもね、割と長い方が好きかも。ほんと？うん。私ね、ゆかりの趣味がね、よくわかんない。あ、趣味、好きな趣味？うん。タイプってこと？タイプ。あんまないもんね。ないでしょ？で、そういう話しないでしょ？うんうんうん。うん、で、なんか、若い、例えば、アイドルの男の子とか全然好きじゃないですから。長塚京三大好き。長塚京三の髪型よくわかんないし。長くないしね、別に京三さんの髪型。長くもないし、短くもないし、よくわかんないんだけど。あとはね、うん、川崎麻世さん大好き。長くないし。で、志垣太郎は長くないし。もっとわかんない。オールバックが好き？いや、あね、顔が結構くどい人が好きっぽい。くない？郷ひろみ。うん。でしょ？あとはね、あの人、最近あの人が好き。キャラベルボックスの誰だっけ、あの人。西川さん？西川さん。あ、違う、あれだ。上川さん。上川さん。うん。うん。あんまり趣味合わない。趣味合わない？よかった、じゃあよかったじゃん、被んなくて。まあね。うん。好きなところ。取り合うことはないね。うん。なんかね、うん、そう。うん。なんかちょっと恥ずかしいくなってきた。髪型わかんないんだけど。髪型はだから似合ってればいいんだよ、その人に。って感じかな。長めって上川さんぐらいしかいなかったよね、今。あ、そう、うん、そっか。じゃあ誰だろう。この髪型いいなって人は？別に髪型で決めないもん。あ、そう？あ、私結構決める。髪型で決めるの？決める。最低。なんで？いいじゃん、髪型。かわいい方が。うん。そうだよね。だって、ゴーくんがさ、パーマかけた時、めっちゃ怒ってたもんね。なんなの、パーマは。だって、ゆかりに、もう速攻メール送ってきたでしょ？送った。今雑誌見たんですけど、なんか変なパーマなんですよ！マキーっていうメールが。それ3人ぐらいに送ってた。来た来た。行くの？ 来た。JR に乗ってて、びっくりした。
そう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 、立ち読みしたら雑誌をね、うん、そのアイドル雑誌を立ち読みしたら、ダーリンが、あ、ダーリンって言っちゃった、森田コウ君、コウ君が、突然パーマをかけてて、でもね、見慣れたらね、すごい似合ってたの。最初びっくりしちゃって、みんなあんな、なんか、こう、あの、メール送っちゃったけど、うん。見慣れたらかっこよかった。で、なんでそんなにパリパリいい音を出してるの？っていうかね、さっき弁当を食べてた人たちがね、今度はみんな飴が舐めてる。飴が舐めてるね。ちょっと面白いんだ。飴たーん。飴たーん。アイテム変わっちゃったみたいな。新しいアビリティを覚えちゃったみたいになってる、うん。ちょっと面白い。そうそう、そんなこともあった。うん。うん。でも今可愛い、また可愛いかもが立ってるよ。振るんじゃなかった、モンタゴの話なんて。髪の話。うん。うんとね、ペンネームない、これでいいのかな、うんとね、しげるくん。うん。二人に質問なのですが、うん、お二人ともとても綺麗で長い髪ですが、うん、その髪で得したことや損したことってありますか？または失敗談など。この季節湿度が高くてジメジメしていて髪のセットがうまくいかないでしょうが、めげずに頑張ってください。うん。だと。なになに？何もして、何もしてない。聞いてなかったの？ひどい。得したこと損したことってある？あのさ、うん、電車に乗っててさ、たまにさ、うん、誰かの服に引っかかることない？あるー。ゆかりさ、降りれなくって、うん、くるくるくるって絡まっちゃって、うんうん、あーってなってる間にシャーってしまって、うんうん、お互いにすいませんどうしたものかっていう。ある、満員電車とか特に引っかかるよね、うん、あるそれ。なんかあとね、悪いなって思うのが、うん、電車でさ、隣に座ってるじゃん、うん、その時に隣の人にね、髪の毛がね、ふわーって、あの扇風機とか回ってて、うんうん、でふわーっていくのね。私は慣れてるからいいけど、隣の人さ、人の髪って多分嫌だよね。そう、気持ち悪いんだろうなと思いながら、わかるそれ。乗ってる、乗ってる。うんうん。じゃあ電車混んでたら結ぶ。うん、そうそう、マイナス乗る前に結ぶ。うん。うん、やるやる。それが、損かな。損？うん。得したことってある？ないよね。得したことあんまないね。ないよね、うん。だってさ、プールに行くときも、邪魔になるし、うん、海も邪魔になるし、温泉とかもきっと邪魔だし、ご飯食べるときも邪魔だし、うん。いいことないの？いいことないね。ただでも、話しかけられる。何って？人に。なんて？髪の毛長いですね。なんて答えるの？はーい。って言うしかないよね、それしか。うん、そうなんですよ。もう2年ぐらい切ってないんですよねっていう会話が何回ももう最近なされてる。うん。嬉しい？嬉しくないか。うん。違う、ほら、そこでね、人とこうコミュニケーション取れるじゃん。あ、そうだ。電車の中で、ね、うん、髪の毛が引っかかって、ロマンスが生まれるかもしれない。そう。でしょ、うん、でしょ、ね、うん、いいね、それ。だってさ、わざとやるって言わない？あのさ、気に入った人に、わざとなんか髪の毛絡ませるって言わない？悪どいわ。いや、私はやったことないけど、いつかやるんでしょ？いつかね。今度やろうよ。誰に？なんか、電車で貼ってない？ずっと。かっこいい人が来る。うん、ターゲットを探そうよ。二人の髪の毛絡ませようよ。いや、同じ人は嫌だ。なんで？なんか良さそうじゃん。なんでさ、出てったのかな？いや、なんでいたのかがわかんないし。なんで？相方ね、うちの。うん。うん、あの、必要になったら呼ぼう。うん、そうしよう。うん。そうしようよ。うん、そのツアーを今度組もう、二人で。あー、うん、電車の中。逆難ツアーいいやるやろやるやるやる。でもさ、待って、うん、あのさ、趣味が違うじゃん。うん。ゆいが好きな人と、ゆかりが好きな人のタイプって違うじゃん。好きなタイプね。そうだよね。だから、その二人が、一緒にいるパターンって言ったら、もうお父さんと息子ぐらいしかなくない？で、お父さんじゃダメじゃん、ゆかり。ダメだ。このお父さんが、うん、何か、5年前に奥さんを亡くしたりしてない限り、ね、ダメじゃん。そうだよ。そうか。うん、でも、ほら、お友達でも、なんだそれ。でもさ、その息子って言ったら高校生ぐらいだよね、きっとね。そうだよ。いいじゃん。ぴったりでしょ？年齢設定よくわかんないな。
待って、高校生の子供がいる親って何歳よ？そんなに年なんだ。な、ギリギリ？ギリギリ？ギリだね。ギリ？うん。うちのお父さんより若ければ。え、お父様いくつだっけ？ 50 歳くらいかな。全然いけるね。じゃあ、OK だ。だってでもさ、最悪40歳くらいでいそうじゃない？そうだよね。息子がさ、17歳くらいのさ。なんかさ。18で結婚できるじゃない？うん。男と。うん。で、で、18だとしたら、30だと、例えば18で子供産んでたら、38とかで。おおお !38! ちょっと目が輝いた。あのさ、なんかさ、あのさ、あ、なんか甘いぞ、このタレ。ね、なんかかけるとサラダすごい美味しくならなかった？なった。ね。うん。あのさ、あのね、なんていうの、あの、八王子よりも先の電車。八高線？中央線とかじゃなくて、そんなメジャーな線じゃなくて、横浜線、高尾とか行くやつ、あのね、湘南とかに行けるような、なんか、相模線、そういうところで狙おうよ。なんか、そういうところで狙わない。そうね。都会がいいの？都会のビジネスマンな親子を想像した。がいいの？それじゃあそれで。だって遠いよ、うち。会えないじゃん。そっか。でしょ？そうだね。うん、そっか。湘南とか言われたらかかるじゃん、時間。うん、そうだね。じゃあ、都心だね。都心がいいよ。都心で今度結婚しよう。そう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 。それで、半年ぐらい前に奥さんを亡くされてて、うん、こう、気落ちしてる。調べるか調べるかそんな慰めに、こう。そうだね。心の隙間を狙って。そう。悪どいなぁ。いいね、ちょっと楽しそうだね。そしたらほら、なんか、二組一緒に、デートに、うん。そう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 、デート。ダブルデートに。すごい、なんか学生っぽい。やってみたい、やってみたい、やってみたい。次行ってみましょう。はい。いくのめさん、よっかちゃん、山名子さん、こんにちは。もうこれいらない。先ほど夜道を歩いていて、プチュという音とともに何かを踏んづけてしまいました。今でも足の裏に異様な感覚が残っています。何を踏んだのでしょう。やだ。暗かったし、怖くて確認できませんでした。ペンネーム、太陽さん、あ、違う。ペンネーム、さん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 からいただきました。え、ねえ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 。靴の裏見てみなよ。さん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 。怖いよ。プチって言ったの、違う。プチュって言ったんだよ。なになに、わかんないじゃん。毛虫だと思います。いやー、毛虫か、青虫。いやー、怖い。時期的にそうかな、でも。ナメクジとかは、ナメクジはプチュって言わない。なんでしてるの、近くの神社で踏んだことある。怖い、このナメクジ殺しめ、怖いよ。っていうか、君はじゃあ、よかちゃん、タデイさんは、アオモシも、ケムシも、ナメクジも踏んだことある。なんだ大体。すごい、例のお祭りする神社、ね。はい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 。カラオケ大会がある。そう、虫がいっぱい大量発生するから。いやー。はぁ。あ、俺選曲ライブの時バッタ踏んだ。バッタはどうだったバッタはね、バタバタって言った。羽の音。やだ、気持ち悪い。一回バッタだったんだ。もがいた、ちょっと。怖いよ、いやだ。いやだ。私何踏んだかな。これが。怖い。なんかね、友達が、ナメクジを素足で踏んだことがあるって言ってた。最悪だ。うわぁ、どうでした？にゃー、なんかね、お風呂場にいたんだって。うん。なんか結構古いお風呂？うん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 。怖くない？怖い。いや、お風呂入れない。ねえ。古いお風呂。もうそのお風呂、いらないよね。いらない。なんか怖くない？そんなの出たらさ、入れないよね。うん。やだ、なんかさ、お風呂で煮立ってたら嫌じゃん、だって。あ、そこにはいないんじゃない？わかんないよ、でもね。そうか。溶ける。溶けた、お風呂入りたくないよ。いや、ナメクジが溶けた汁のお風呂って嫌じゃない？全部それなの。ね、でもさ、ナメクジってさ、砂でもいいんだよね。砂か塩。水分を吸うものだ、うん、そうだよね。ほいでね、あれって水かけたらまた生き返るんでしょ？死んでないんでしょ、正確には。脱水症状みたいな感じ、うん、そう。水分を取ってかれてるから、うん、多少見えなくなってるだけ。完璧なくなるまではいかない。
いやー、ナメクジでも最近見なくない？っていうか見たことない。どんなのナメクジって。嘘？ないと思う、多分。本当に？うん。ね、カタツムリの殻を、抜いた感じ。多分ないと思う。本当に？うん。いないの？福岡。わかんない。多分いないんじゃない？ほんとね、白くてこんな形。そんなにでかいの？そんなにでかいの？実物だよ。いや、気持ち悪い。気持ち悪いって。マジで見たことない。こんな気持ち悪い物体。やだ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 。どこにいるの？奴らは。お風呂？うん。やだ！ね、うちにもいたらどうしよう。え、どんなうちにいるの？鉢植えとかにもいる。うち鉢植え。ガーデニングとかしてると、逃げ身とかいる。ドライフラワーにはいない？雨の日の壁にくっついてるよ、よく。シャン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 よ。てか、なんかその線は何なの？体に走る。いやー、気持ち悪いよ。気持ち悪いよ。あ、そう、うちのね、通ってたね、短大がね、なんか森の中にあったのね。うん、で、そこやっぱね、いたもん。壁にね、そう、雨の日に授業終わって、こう階段登ってると壁一面にナメクジいるのー。キモーい。そう、気持ち悪かった、そういえば。うわ、何？最悪。こいつは何のために生きてるの？君は何のために生きてるの？そうだけど、違う。これは何が目的で生きてるの？あと何が目的で？違う。そうじゃなくてさ、あのさ、ボウフラは蚊になるために生きてるでしょ。左たちは大人になるために生きてるでしょ。ナメクジは何になるの？ナメクジも大人になる。本当に？これは何？何をするの？あの植物とかほら、何？葉っぱ。害虫？近いことは近い。ナメクジバスターみたいなのあるよ。売ってるよ。ナメクジコロリっていうのが売ってる。嘘、買おうかなー。出ないでしょ、だって。だって出た時どうすればいいかわからないじゃん。塩をかける。でも死なないんだって、それじゃ。どうしたらいいの？死なないんだって。てか、もし死んだとしてさ、その処理はどうするの？ずっとここ、そこに塩。そうでしょ？そうでしょ？もうそれしかないでしょ、方法は。演技良さそうだけどもね。それしかないじゃん。うん。もうそこなかったことにするしかないじゃん、その一角が。一角をね。部屋の真ん中じゃないことを言う。いやだ、絶対やだ、気持ち悪い。気持ち悪い、ね。なんかね、でもゆかりね、うん、昔オリコンのコラムにも書いたけどね、うん、こういうね、うん、色はね、このデジカメの色みたいな、何色これ？灰色？うん。灰色のね、これ全部灰色。うん、こういう虫を見た。でかいの？あのね、うん、コンクリートをガッて動かしたら、うん、こんな虫います？これ何？ゾウリムシ？ダンゴムシか？ダンゴムシだよ。ダンゴムシは知ってるもん。ダンゴムシは知ってる。それ実物大？うん。マスクロクロスケじゃないの？マスクロクロ、いいなー。あのね、なんかね、ゴキブリのね、突然変異みたいなやつなの。うん、なんかね、フライパンじゃない、パンケーキみたいな、平たくて、こんな丸い、なんていうか、なんかすごい、子供みたいになってきてんだろ。なんかね、こんなの見たことない。かゆくなってきた、なんか体が。ぬめってしてなかった、それ。ぬめってしてた？わかんない。ぬめってしてたら、下手するの切るかもしれない。まあ、みんなメーター見たから今。せーせーせー。ビビった赤って。灰色だよ、だって。赤じゃないよ。うん。でも、薄っぺらい昼。こんな昼いる？あのね、ブロックをガタって動かしたらいたんだよ。あのね、団地のね、地下みたいなところの。いや、ブロックガタって動かさなきゃいいじゃん。うん。だって動かしたいじゃん。なんで？下が湿ってたら湿ってた昼の確率は高い。え、ゴキブリじゃないのこれは？ゴキブリではないですね。ゾウリムシでもないの？うんうん、ゾウリムシって顕微鏡で見るからね。あれ違ってましたっけ？わらじ虫が、ゾウリムシはそれで OK。わらじ虫っていうのも。これわらじ虫じゃないの？わらじ虫ってなって。こんなでかい、わらじ虫。こんなんだよ。そう、もう少し大きいかもしれない。あの、ゲジゲジでね、あれ。うわー、危なかったね、田村さん。これ、チスうん、スースー。怖ーい！だよー。よかった、手出さなくて。怖いよ。怖い。ゆかりが見たことあるヒルはちっちゃかったよ、だって。ヒルでもいろいろいる。あのね、タニシをね、小学校の時に撮ったらね、いたの、袋の中に入ったの。うん、そういうとこにはいる。それがでかくなったんだよ。あー、キモい。もうその、見るのも嫌だもんだって、ゆかり。見たのもあるんだけどね。違うよ、ゆかりの中では鮮明に。
蘇った。知るかヨッカちゃんは何でも知ってるよ。本当だよ。びっくりだよ。どっちがさっきメールを読んだの？ゆかりだね、次きっと。かな。うん。うん。んとね、うん、ペンネーム、サーナさん。うん。うん、突然ですが質問です。はい。お二人は、自分をゲームセンターのゲームに例えるとしたら何だと思いますか？僕は、景品の配置の悪いクレーンゲームが自分にぴったりだと思っています。なぜなら、どちらも、掴みどころがないからです。それでは、うまーい！こんなうまい答えは、私から出ないよ。アドリブが効かないからね。なんか、あり？なんだろうね。なんだろう。お給料日前の、違う、お給料日直後の、予報キャッチャー。ん？ん？その心は？ネジが緩いとか。は？ダメ？ネジが緩いは、あなたの例えになってないから。ん？謎かけっていうのはね。違う、緩い。ゆるい、ゆるい。何が？なんかがゆるい。おかしいんちゃうか、入れ方。謎かけ名人が。出てきた。うちの相方、謎かけといえばうちの相方。おかしい、おかしい、おかしい。ポエロの鷲崎さん。再び登場。一回もちゃんと紹介されてへんねん。今紹介した謎かけ。誰か電話が鳴ったよ、今。うん、俺やね。お前最低だよ。めっちゃタイミングいいわ。すごいすごい。面白い。聞いてなかった、ちゃんと。ノイズとか大丈夫でした。面白い、面白い。ちゃんと聞いてなかったの？なんすか？謎かけ。あ、謎かけな。うん。得意、得意。得意やんか。うん。じゃあ、ゲーセンのゲームに例えると何？何が？俺が？うん。俺が？エグゼードエグゼス。ゲーセンにない。ごめんやけど。おい、ここは葛飾 FM じゃないぞ。葛飾 FM じゃないぞ、ここは。こういうとこでうまいこと言えへんかったら俺もう二度とここに呼ばれへん。うまいこと言ったとこで二度と呼ばれへんの。来週終わるからね。難しいです。ごめんなさい。うん。マジで何だ？終わり？あれ？終わり？終わりなのか。時間とかくれへんのこれ。じゃあ私が答えてる間に考えて。オッケー、ちょっと待ってね。何？コイン落としっていう答えも決まってんの。お前謎かけの考え方おかしいよ。ないこと俺っぽく言うたんや。どうやって？なんだろう、ゲーセンにゲーム何がある？ハウス、あ、エアホッケー。うん、エアホッケーが何？ハウスオブザ・デッド。タイピング。ポップン、ポップン！ポップンは最近やってない。そうだよね、やろうよ。ね、お家のポップンってさ、難しくない？あ、一人だからじゃなくて？違う、あのね、すごい反応が良くない？コントローラーのさ。あー、早いってことだ。あのさ、ゲームセンターのポップンは、次に出るやつとかを触ってるじゃん。大丈夫じゃん。なんだけど、お家のポップンって、置いてたらもうなんか押しちゃうのってんの。押してる。あれはどうしたものか。緩いもんね、だってね、あれ。なんか。てか多分、それぐらいにしとかない。あれが一番いいあれなんだと思うんだけど。叩きすぎなんだよね、うちの。そういう感じで、バシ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 やるしかない。力入っちゃうから。そう。多分そうだよ、きっと。ゲーセン行きたくない？行きたーい。行こうよ。行く、行く、行く。なんかさ、最近 UFO キャッチャーしかやってないよね。UFO キャッチャーだって楽しいの。この間やってたじゃん。こちら。何を？この間やってたじゃん。あのさ、聞いてたの、来るよ、優しい。あ、決まった？絵を別に気使ってくれる。いいよ、先に言って、先に言って、もう流れを切ったし、後でちゃんと覚えておくよ。なになになに？そうね、ゲームセンターに置いてあるものと。はい。かけましてはおかしいの？かけまして。まさき人かけまして。コイン落としとか。その心は？うまく落とせば儲かります。読むな。え、どういうこと？落ちてへん、落ちてへん。どういうことなの？要は、今ね、こう振られたでしょ？うん、ね、きついこと振られたけども、ここでうまく落としておけば、もう今後、もしかしたら、このいろいろ QR とかに呼ばれて、儲かっていくかもしれない。そういうこと。コイン落とし、うまく落とせばいっぱいコイン戻ってくるけ、もう儲かります。ね、うまく落とせば儲かります。ゆかりは、わしざきさんを落とせば、私たち儲かるのかなって思ったの。なんで落とさなきゃ。わかんない。わしざきさんをうまく落とさなきゃって思った。なるほどね。帰っていいかな。この辺かな。
鷲崎武志くんでした。どうもありがとう。また後で。帰りたかったのかな。出たくなかったのかな。ねえ。うん。ちょっと汗かいてんのかな。ガッツポーズしてるよ。まあ俺が考えたんですけどね。サッカーサッカー。教えてあげたから今。本当だ。うまいもんだって。そうだからさ、そうゲームセンターでまたいつものところで、うん、ヘロキャッチャーをやってたの。うん、だからさ、なんだっけ。なんかさ取りにくかったんだけど取れなくはなかったんだよね。そう。で上がってこう。でその前から話さないと多分わかんない。なんでそんな気分を返してるの。気分を返してるじゃん。なんかね、要はナンパなんだけど、なんかさ、ちゃんと話してこないんだよね。うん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 。で、もうなんか鬱陶しいよねって言ってて、うん、もうお店が閉まる直前で、うん、その台を片付けてくれたの、取りやすいように景品を。うん、そうそうだから、イカリたち行って、取、うん、ってて、持ち上がって動いてる時に、その人たちがドーンってやって、ガチャン！そう、取れなかったの。それなんでそんなことしたの？多分、かまってほしかったんだと思うの。気を引きたくて、ってなんか、グラグラ揺らしてきて。それが、私たちの木にすごく触って、また、こつく、帰ろで、帰った。うん。すっごい楽しかったのに。そう、もうなんかね、結構撮れてて、その日。うん。すっごい楽しかったのに、すっごいムカついて帰ったよね。そう。雨も降ってるのにさ、傘も持たずにゆかりたち、うろうろ、うろうろしてたのにさ。そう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 。ムカついたね。もうちょっとだったのに。ねえ。声のかけ方間違ってるよね。悪いでしょ。先生どうやったやろよ。っていうか、手伝ってくれて、で、うまく手伝ったら、すごいいい気分。そうなの、そうなの。うん、そう。持ち上がってる。あれ絶対取れたよね。取れた、取れた。なんかね、こう、結構揺れるとすぐ落ちちゃうような台だったんだけど。そう。うん、いい感じで引っかかって、で、いい感じで動いてたんだよね。そう。で、もうそれ、私たち一個ずつ取ってたから、それ。もう絶対取れるの分かっててやってたのね。そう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 。あの、マグカップの、うん、マグカップを一個ずつ取ったから、もう一個ずつ持てば、うん、なんかマグカップだよね。そうそう、お揃いになるよね、うん、って言ってて、取ってたらさ。そう、そこ2回も取れてたのに。で、うまく引っかかって、揺れないでこう持ってた。そう。そいつらがぐらーぐらーって。あれねうん。みんなも気をつけた方がいいよ。それナンパの仕方間違ってるから、ね。間違ってるから、それは、うん。そのナンパは間違いです。そうそう。うん。嫌だったね。うん。嫌だった。うん。読むこれ。読もう。うん。待って、もう普通歌ないよ。あ、まあ、いいや。普通歌なくなった。うん、いいよ、じゃあ読んで先に。ペンネーム、悪の口車大王さん。うん。ゆいさん、ゆかりさん、ゆくべさん、あ、この人合ってる。よっかちゃん、そしてスタッフの方、こんばんは。毎週楽しく聞かせていただいています。ところで、ところで、オリコンの保管で、ゆくべさんのうちに全員の分を持ち込むって話でしたが、はいはいはい。提案があります。うん。うん。ゆくべさんが引っ越した後の部屋、かっこ、現在の部屋を、引っ越し後も借り続けてもらい、うん、ほうほう。保管倉庫にするというのはどうでしょう？バカかお前ら。というわけで更新しといてね。更新はしたけども。お、更新したんだ。更新はしたけどもね。え、じゃあいいじゃん。家賃も払っといて。もう引っ越したの？まだいる。まだいるんだ。うん、まあ20万は僕が払いましたけどね。そんなにするの？じゃあいいじゃん。20万払ったんでしょ？払った払った。あ、更新料が20万ってこと？あの更新料と家賃を合わせてね。あ、でもそれでも、そっか。え？更新料なしだといくら？更新料なしだと、まあ、家賃だけで、うん、家賃だけで9万。あんな遠くなのに、うん、そんなにするんだ。でも2人だからね。あ、そっか、うん。更新料ってそんなするんだ。更新料ね、高い。本当に？あ、うち一月だけどね。一月って？一月分とかだよね、普通、更新料って、うん。家賃の何ヶ月分。あー、そういうことか。うん、あー、プラスされるんだ。うん、その時にね。うーん。いいじゃん、それ。そうしようよ。だってもう払ったんでしょ、うん、いやいや、払ったのは払ったけど、それ更新料でしょ？あのさ、相方さんは出て行って。同居人がね。あ、そう、うん、そう、相方じゃないや。同居人さんは出てっていいから、ゆくべさんそこに住んでおきなよ、ずっと。うん。で、その空いた部屋にゆかりたちの折り込もう。そうしようよ。いやいや、おかしないか？君ら、言ってること。で、そう、あがんの、しょうがない。その代わりに選択をしてあげるよ。あー、どうしよう。あー、これ、だいぶプラスになったことが。その代わり、
時給3万だけどね。うん。いや、それおかしいよ。うん。いやいや、ダメですよ。なんで？いやいや、僕引っ越すんですから。どこに引っ越すの？いや、決まってないですけども。うちの近く来なよ。あ、いやね。じゃあ、ホリコン持ってくからさ。あー、ホリコン倉庫として。新しく借りた部屋にホリコンを持ってくから。あ、新しい部屋なのにそこにホリコンがさらに置かれちゃうわけ、うん。じゃあ、うん、また 2LDK ぐらい借りておいて、一部屋はホリコン部屋に。うん。別にいいよ、1DK とかでも。その D とか K をいただくけどね。キッチン。まあ、キッチン使わないけどね、俺。でしょ、うん、だってさ、台所のさ、棚いっぱいあるじゃん、上にも下にも。うん、なんか関係ないもん入ってない？入ってない。うちだけかな？すんごい関係ない。だってあそこぐらいしかもう入れる場所ないんだもん。もうね、今度どこにしまおうかなって思う。冷蔵庫の中とかにしまった方がいいのかなって今、本当に真面目に思ってんだけど。そうだよね。うん。あのさ、思ったんだけど、敷き詰めればさ、いいんじゃない？普通に制作できる。あ、なるほどな。うん。だんだんこう、天井が低くなっていくけど。それいい！メールまだいっぱいあるんだけど。まあ、だから僕は、あの、引っ越しますけども、うんうん、僕も便利なところに引っ越しますから。やったーどないやねん。どないやねん。よろしくね、これから。ご近所さんになるんだ。よろしくね。僕の便利なところ。うん。コンビニとかであったら、よろしくね。うんこれをやった方がいいの？メールを読んでもいいの？メール読みますよ。そうだね。はい、山中ファミリーの皆さん、ごっちゃんです。ごっちゃんです。アレスくん。お、くんだよな。なぜかこの頃、山中ファンだったはずが、イクニョベさんファンになってしまいそうです。イクニョベさんのツッコミは、鋭く、すごく鋭く感動の嵐です。山名湖に邪魔なツッコミだな。山名湖にいじめられているイクニョベさんはとても面白いです。逆でもいじめられてないイクニョベさんはイクニョベさんじゃありません。何を言うとんねん。これからも張り切っていじめられてくださいね。どないやねん。いじめられているイクニョベさんを見るとすっごく下っ端に思います。どないやっちゅうねん。実のところイクニョベさんは下っ端なのですか？そっちかよ。それとも実はすっごく偉いとか。まあどちらにしても山名湖のしわ寄せが全部来るのには変わりないですよね。やっぱ下っ端か。そう、スケッチ。何ですか？え、聞いてなかったの？いやいや、聞いてましたよ。だって。違いますよ。え、まあ、僕下っ端なんですかね。下っ端ですよね。下っ端って何？下っ端。パン買いに行く人。ああ。うん。要するに自分で買いに行くもん、ね、まあまあ。うん。まあ僕、そうですね。誕生日プレゼントとか買いに行かされたりしてますから。ゆいにね。自分、ゆいんちの近くなのにね。イクノベさん家からゆいんちははるかに遠い。なのになぜか朝早くに。そう、しかも、そこのお店は、10時に開店するって言われて、行ったら、11時まで開かないでやんの。なんにも暇つぶすとこないのに。ないし。だってほら、考えてたでしょ？何がいいかなって。わかんないって言ってたじゃん。店は開いてねえも考えられない。ちなみにそれはミーナさんの誕生日の時。ミーナさんの誕生日。うん。の時にね。行く暇がなくてさ。それは後回しにするからだもんね。そうなんだけどほら。ねえ。だっておかげでいいもの買えたでしょ。でさ、でさ、結局そのお店ってさ、どっかにあったんだよね。うん、そう、赤坂にもあるって言われた。赤坂でいいじゃん。赤坂近かった。そんなことない、気のせいだよそれ。錯覚錯覚。いや、遠いよ。で、仮ね、来いって言われたら嫌だって言うもん。絶対嫌だ。そんなことないよ。楽しいよ、きっと。もう相談ない？これもう一個あったんだけど。うん、読んで。うん、じゃあね。名前が、あった、ひですぎさん。うん。早速ですが、相談的ネタを。世間では、ちょうど夏のボーナスのシーズンですね。うん。ボーナスって、毎月の給料と違って、臨時的に入ってくるお金って感じで、なんか得したって気分になるんですが。うん。さて、ここからが本題ですが、ボーナス、一体何に使おう？山名湖のお二人なら、ボーナスどのように使いますか？夏のイベントツアーがあったら、全部そこに回っちゃうんだろうな。ではでは。ボーナス、いいなぁ。いいねぇ。出る人を。ボーナス出る人を。あ、津田さん、ボーナス出るの？そうだ、そうだよね、会社員だもんね。いいのは。あ、そうそう、ボーナス出るんだ。そりゃそうだよ、会社員じゃん、だって。いつ？もうすぐですか？いいなぁ。なんか、おご、なんだよ、何おねだりしてんだよ、
そうなんだ。いいね。みんなボーナス出るんだ。ゆかりね、あのね、OL1 年やってたでしょ、うんうんうん、だからね、ボーナスもらったことはあるの。いいなぁ。どんなどんな。ただ、うん、夏のボーナスの時って、うん、要は7月から、うん、7月までって、なんだろう、研修みたいな感じなのね、うん、一応ね、うんうん。だから7月から正社だから、正社員だから、うんうんうん、そっからの分なのね。うんうん、だから、30万ぐらいしかもらえなかった。でも30万ももらえるの？うん。え、それってさ、お給料の何ヶ月分とかって決まりあるんだっけ？あのね、あるんだけど、だからそれがゆかりたちのは正確には出てないの。うん、あ、そっか、うん。研修の期間とかあるからか、うん。そうそう。夏の方が多いんだっけ、冬と夏って。え、年2回？うん。基本的には同じだ。え、親方はもらえます？ボーナス。だって自分で会社を持ってるから。ああ、あげる方なんだ。あげない？あげなくていいよ。誰言ってるかわかんないけど。自分でもらっちゃえ。そうなの。あ、いいね、ボーナスもらってみたい。でね、うん、うちの会社って、うん、なんかね、手渡しだったの、お金、お給料ずっと。うん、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 うん。だから、ボーナスも手渡し、うん。分厚い封筒。なんかね、だってね、ロッカーで、みんなで数えたもん。うん、1、2、って。やったー。みんなで数えてみんなと違ったら嫌じゃない？同じ。同じなんだ。うん。あ、そうなの？うん。そうだよね。同じ年に入ってる人じゃみんな同じだよね、うん、きっとね。もらってみたーい。何をすればもらえるかな、今から私。会社員になる。会社員難しいね。アーツでデスクとかやればいいんだよ。無理だと思う、私。ゆかりも無理だと思う。絶対怒られる。ゆかりも絶対怒られると思う。なかったことにしよう、じゃあ。何に使うかなぁ。あ、そっか、何に使うか。まあでもさ、なんかさ、なんかなんだろう。たまにほら、なんか、いい時あるじゃん。うんうんうん。お給料が。そういう時なんかボーナスっぽくない？あ、まあね、うん。なんかさ、なんか、不定期だから結構振り込まれる時期ってさ。そうだね。うんうんうん。うん。だからなんか、突然いっぱい入ってることとかもあるから。突然いっぱい入ってると怖くならない？怖くなる。明細の方が後に来るじゃん。うん。5日後ぐらいに。そうそうそう。怖いんだよね。怖い怖い。その5日間が、これは何のお金なの？使ってもいいのかなって。そうそうそう、使ってもいいお金って思っちゃわない？来月すごい少ないのかなって思うよね。そうそうそう。なんか間違って入ってんのかなって思っちゃう。そうそう。後で返せって言われないよね。とか思う。あるあるある。やっぱり、確定申告をしたのね。あ、それ戻ってくる分がさ、ボーナスって言わない？こういう仕事してると。かな。でもね、でもね、20万、頑張って20万しか戻ってこないんだ。ね、こ、うん、れで、保険代と、うん、税金、都民税とかみたいなの、うんうんうん、都民税ってある？計算したら、それぐらい出ていく。どうすればいいのでしょうか。ボーナスなし。突然ですが、うん。重大発表！イェーイ！なになに？曲ができました。わーブルーになんないでよ。ほらほら、盛り上げよう盛り上げよう。そうそう、今日撮りました歌。え、QR で。QR で。うん、みんなで一生懸命作った歌がとうとうできました。来てもらう？まず。いや、いいよ聞かなくて。一生懸命作ってくれたんだから。撮り直して聞こうよ。ま、でもとりあえず一応こんな感じっていう風には出来上がったので。でもだからね。デモテープだからね。デモテープ。はぁ、危ない危ない。じゃあ、どうしよう。はい。曲紹介をどうぞ。せーの。桃色2で、ドキドキ。生まれたその時が
喋ろう喋んないと君らね、ヤマトナデシコ出すヤマトナデシコ宣言、ヤマトナデシコに関するいろんなものを作っていこうというコーナーですね。でもモイロ2というユニット組みました。でね、曲作りたい、曲、いやいやいや、相方呼んでこようか。ね、曲作りたい言うてましたな。で、作りましたわ。ドキドキ僕作詞しました。親方作曲しましたね、親方と、うん、あの親方の相方と、うん、みんなで頑張って作りました。うん、しゃべろ。じゃあ、あのね、そういう意味を含めて、みんながね頑張っただけにね、もうちょっと歌いたかったね。ガラってる声。ゆかり。いや、まあでもこれはね、あのまだあの時間がそんなに取れなかったんで仮歌ということで、今後ほら13回間に合わない。来週で終わりだよね。まあ13回かどうかっていうのもほら、っていうか泣きそうなんだけど、ゆかり、やばい。なんていうのかな、まあほら今後も、え？いや、脱ヤマトナデシコ戦、ドットアイドとしては、もしかしたら13回かもしれないですけど、どっかの何かの形でまたももいろ2が出てくるかもしれないじゃないですか。でね、まだ1曲残ってるわけですよ。なんやったらもう1曲残ってるわけですよ。僕はなんで、説教してんのが君なんですよ。なんだ、今、この時間は。何もが出てきたらもね。聞いてなかったの、うん、俺の話を。でもさ、いい曲だよね。うん、あのね、それ好き、あのね、だからね、言っていい、うん、ゆかり、これ一番好きな曲だったのに、もうなんかもう全然声が出なかったのがすんごい悔しくって、うん、調子悪かった、嫌なの、なんか喉の調子があんまり良くなさそうだった。フォローされてる。うん、まあまあ、だから今度はね、この次は前の日にネタやらない。うん、11時とかにはね、寝れなかったの。ゆかり早く寝ようとしたもんなんで。でも早めに寝るということも含めて、うん、早めに寝るところからレコーディングがスタートしてるからね。遠足。家に帰るまでがレコーディングですから。夜中ラジオ聞かないと。そう。同じテープを何回も何回も聞かない。伊集院さんの。ダメですよ。だからそういうことをせずに、今度ちょっとね、声が出るような時に、またで新たにレコーディングし直して、完璧バージョン作りましょうよ。でもいい感じだよね。喋ろっつうねん。二人で歌ってる時いい感じじゃなかった？あのさ、覚えてくるさ、歌がさ、うん、なんか別に相談もしないのにハモるとかハモって覚えてきてたじゃん。うん、下覚えてないもん。私も上覚えてないんだけどね。うん、いいじゃん。いい感じだったよ。もっと頑張ろう。うん。え？俺が締めるの？あのさ、心理クイズはないの？心理クイズやります？やる。あ、それ心理クイズだったんだ。うん。どっちがいいかな、うん、あ、相方さん入んないかな。じゃ、心理クイズのコーナー、イエーイ、行く。これは、横浜市の、うん、カッカマーク2さんかな、うん、いただきました。うん、山名湖のお二人、おいっす。おいっす。最近、ほっちゃんがよくエロなどと言われているので、うん、その疑惑を晴らすために心理テストを用意しました。疑惑じゃないもん。ほっちゃん。いや、やさぐれてきたぞ、ゆかり。だんだんやさぐれてきたぞ。楽しく行きましょうか。うん、はーい。ほっちゃん、ほっちゃん頑張って。スタッフ。ほっちゃんだけかい。頑張るー。スタッフ&リスナーの方もどうぞ、というわけでね。あなたは、これからしばらく旅行に出ようと思っています。うん。用意したものを下のものから必要だと思う順に並べてください。ほ。1、うん、携帯電話。うん、2、傘。うん、3、ガイドブック。うん、4、クレジットカード。うん、5、本。うん、6、カメラ。さあ、シンキングタイム。それってさ、もう覚えてないのね、6個も。一番大事なものだけでいい？あ、じゃあそうしましょうか。携帯電話、傘、ガイドブック、クレジットカード。順番並べた方が面白いの？え、一番大事だと思うものだけでいいんでしょ？はい。チチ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 チ。書くの？本当に。書いた。ラ行なのに。何今の歌は。よくわからない。シンキングタイム。はい、というわけで答えが出ました。うん。田村ゆかりさん。はい。携帯電話。はい。堀江ゆいさん。うん。
本。うん。というわけで、じゃあ答えを見てみましょう。はい。これは、あなたが必要、もしくは大切にしている順番がわかります。まあ、大切にしているものがわかります。うんうん。じゃあ、まずはじゃあ2番の傘を選んだ方。傘とかあったんだ。これは恋人。ほ、うん、ー。3のガイドブックは友達。ほー。なんだっけ、で、4のカードは地位。地位と名誉の地位ですね。なるほど。で、6のカメラは思い出。うん。何が大事にしてるものでしょ、うん、はい。で、じゃあ、ほっちゃんの方行きましょうか。はい、本、うん。本の方は、夢。ドリーム。あ、いいな、かわいい。ああ、やっぱり出るね、人間性がね。ああ、心理クイズって、真相心理が出るもんね。うん、うん。で、携帯電話を選んだ方。うん、携帯電話を選んだ方、やさぐれないでくださいね。マジでそんな結果なの、はい、行ってみよう。携帯電話を選んだ方、ぐるるる、じゃん。セックス。以上のような結果となりました。なんで電話でエッチなの？本当だ。本当に。嘘だ。誰こいつ？バカマック2名。てかこの人が悪いわけじゃない。マジで？でもゆかりが一番強いのは食欲だよ。でも僕も携帯でしたよ。セックス。携帯一番だって必要そうじゃない？でしょ、だってさ、うん、本とかなくったってさ。そういうことはセックスが一番大事だと思ってるんだ。いや、だから。思ってるんだよ。いや、でも旅行行くときは、携帯があった方が、まあ、海外に行くんだったら使えなかったりするけど。ん、たけしさんは？ガイドブック。ガイドブック友達。あー、当たってる当たってる。携帯。携帯。携帯。エロ博士エロ大臣だって。勝手につけちゃった。えー。当たってる、やっぱ夢は、ね。筋肉イエーイ。ペンネーム草加市のナンバー468さんからいただきました。ありがとうございます。なんで俺がこんなに元気に読んだか。わかんないけど。ここに心理クイズを一つ示しますので、これをゆいさんに出してみてください。まだほっちゃんかよ。なんで？はい、じゃあほっちゃん、ほっちゃん、ほっちゃん、ほっちゃん。万歳。よしゃぶれてきたぞ。お前、ユイさんとか書くな。ユイさんも気使え、ユイさんも気使えばいいじゃん。風加えればいいじゃん。でも、いかにメール見たしね。答えは見てないけどね。問題、3時のおやつの時間です。み、うんなで何をするか決めます。うん、以下の4つのうち、あなたならどうしますか、うん、1、うん、ショートケーキを人数分用意する。うん、2、袋からおせんべいを分ける。うん、3、羊羹を買ってきて適当に切る。うん、4、何でもいいから安いものを買ってきてみんなでワイワイする。はい、何のキャラそれは。さあ、何でしょうか？シンキングタイム！え、書かないの？はい、決まりました。いった！おせんべいということでね、堀江さんの答えは。はい。はい。うん、ちなみに、田村さんは、ショートケーキというわけで、うん、人数分用意すると。うん、これで何がわかるかと言いますと、うん、これであなたの発泡美人度がわかります。はい。これ発泡美人のじゃないよ。じゃあ、とりあえず2人が選んでないじゃないよね。うん。羊羹から。うん、羊羹を選んだ人は、仕切り屋タイプ、うん、物分かりはいいんだけど、自分でも、あ、何でも自分で従う人ですと。うん、で、4番の何でもいいから安いものを買ってきてみんなでワイワイするを選んだ方、うん、こちらは超八方美人の人です、うん。人に受けることばかり考えていて、うん、実は周りから冷ややかな目で見られている可能性もありますと。うん、そして、じゃあ、どうしようかな。じゃあ、ゆかりんが、選んだ、ショートケーキ、うん、ショートケーキを選んだ人は、うん、断固自己主張型の人です。私美人じゃないってこと？うん、私は合ってる合ってる。私は私と強く自分を持っていて、うん、余計な愛想は使わない人です。あ、合ってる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 。で、ほっちゃんの方、うん、おせんべいを選んだ人は、うん、結果的八方美人の人です。当たってる当たってる当たってる。自分ではそういうつもりがなくても周囲から人に媚びちゃってと見られがちです。当たってる。ええー。
どうだったでしょうか、予想としては、ゆいさんは3、うん、羊羹かな、あ、違う、何でもいいから安いものを選ぶような気が。いや、これは問題を見た時点で出した予想なので、特に深い意味はということですが。というわけで、これ当たってますね。うん。うん。うん、待って、意味ないのに。あの、旅行の方は当たってないよ。旅行の方は当たってないですね。当たってないよね。当たってないよ。当たってないよね。誰に聞けばいいの？でもこんなことは。一体誰に聞けばいいの？でも俺当たってるとか当たってないとか言うのも。言えるのおかしいよね。言うのもおかしい。そうそう、ゆかには当たってないタイプだわって言うのもおかしいよね。おかしいよね。まあまあそんな感じで。これ当たってましたね、でもね、こっちのお菓子の方は。うん。ね、面白かったね、これね。うん。せーの。ゆいと、イカリのエロコーナー。エロ博士もちゃんと来てくれてますからね。うん。エロ何枚ある？ 2 枚。あ、じゃあ、どっちから？どっちでも。いいよ。うん、あ、これね。ペンネーム、橋爪なもいさんかな？うん。うん。いさぐれないでくださいね。ほっちゃね。あ、嘘嘘。嘘嘘。嘘嘘。あ、いなくなっちゃった一人。あ、一人いなくなっちゃったよ、おとなしく。あ、すごい、9振るのかなぁ。うん。フェーダー下げてもいいですか？フェーダー下げてもいい。いいよ、アンの方のフェーダーを下げてもいい。B さんのマイクを下げてもいいでしょ。そしたら誰も喋ってないことになるんですけど。え、大丈夫、他いっぱい喋る人。あ、おしゃしさんの中に。誰の乗ったらねえよ。なんで、早く進めろよ。そうそう、先週話してたエロ看板。うん、エロ看板。うん。私なんだっけ、居酒屋さんのおかみかなんかって言ったんだけど、うん、質屋のおかみでした。ありがとうございます。ありがとうございました、ペンネーム。橋爪なもいさん。はい。うん。見たのかな？見たんじゃないですか、ね。見たのかな？写真撮られてました、あの、ディレクター。名物ディレクター。うん。名物なんだ。はい。じゃあ続いて。うん。ヤマトナデシコさん、こんばんは。ペンネームハリさんからいただきました。さて、ディレクター楽しそうだったから。楽しくねえよこの名前、ペンネームある。ハリくん。あ、ゆかりさん、こんばんは。ヤマトナデシコさんで書いてある。なんて悔しいじゃん。さて、僕は先日、お二人が、来週ね、最終回メールを送るときは、ゆかりん応援メールどんどんお待ちしてます。やば、マジで泣いてる。だから歌い弱いんだ。さて、僕は先日、お二人が今度出る、某カノンというゲームを知っておこうと。極めて純粋な気持ちで秋葉原に買いに行ったのですが、そういう専門店みたいなところに男の人に紛れて普通っぽい女の子がいて、ソフトを見てました。逆にこっちの方が気恥ずかしくなりました。お二人はそういうお店見たことがありますか？というか言っちゃいけません。だって。行ったことある？ない。ないよね。でもね、ゆかりね、カノンの原作を収録の前に探してて、その時に、なんかね、本屋さんなんだけど、うん、怪しい本屋さんってない？なんか。あー、んー、あるの？掃除紙とか売ってるの？なかったけど、うん、入ったらなんかすぐね、なんか本屋さんなのにビデオとかが売ってるの。エッチなビデオとかが。なんかね、エッチな本ばっかしあるお店だったのね。うん。結果的にいいのかもしれないんだけど、よくなんか、なかったから結局あれだったんだけど。え、それ入ったの？一人で？危ないよ！だってさ、ずーっと探してるのになくって、うん、本めっちゃ探してたのね。うんうん、なかったから、もう入ってみようと思って。入った。なかったの？そこにもなかった。あれさ、なんかさ、系と違うんじゃないの？なんか。そうなのかな。でも売り切れてたのかなって。あー、それもあるね、人気者だからね。うん、そうそうそう。うん、だって。なるほど。はい、終わり。行ってみようよ。え、本屋さん？うん。え、じゃあさ、前言ってたじゃん、連れてってもらおうよって。うん。怪しいお店。誰に？前言ってたよね。ん？前言ってなかった？それ、番組とは違うところ。関係ないとこだね。もちろん番組とは関係ないよ。うんうん。いいんじゃないですか？行く。佐々木さんに連れてってもらう。
おたささん。私、佐々木さんかなって今思ったんだけど。おたっきー佐々木さんに。うん。佐々木慎さんに。佐々木さんに連れてってもらおうよ。切られたらどうしよう、ここ。そんなに秘密なんだ。大丈夫、大丈夫。あ、行きたい。ね。うん。秋葉原とかいっぱいありますよ。マジで？うん。行ったことあります？あるある。何気に？ゲーム屋さんの上がエロ本屋さんとかなってたりとか。ん？そこのゲーム屋さんはエッチなゲーム？普通のゲーム売ってる。え、エッチのゲームを？エッチのゲームを売ってる。そういうとこなら行きやすいじゃん。そうそう。だから、別に、その、ゲームを買いに行って、あ、上何あんのかなと思って上へ行くと、売ってたりする、うん。でもさ、なんかさ、あの、レンタルビデオ屋さんとかでもさ、紛れ込んだら恥ずかしくない？恥ずかしい。なんかさ、うん。迷路みたいになってるじゃん。あ、そう、エッチなビデオコーナー。心工事になってるよ、ね。そう、もうなんか、奥まで行っちゃったら、そうそう、もう出れないじゃん。出れない。なんか、恥ずかしい。ここのれんとかかかってない？かかってない。でもなんか、入りづらくはなってるんだけど。なんだけど、なんか、ふって迷い込んじゃったら、もう行けども行けども、エロビデオ。そうそうそう。ほいで、じゃあ、向こうの角から出ようって思ったら、行き止まりなの。そう、出れないの。そうなの。てかさ、なんかそういうとこ行こうよ。男の子いないとさ、恥ずかしいんだよね、ほら。この間さ、なんだっけ、びっくりドンキーじゃなくて、ドンキホーテーさ、あー、ドンキホーテーさ、布がかかってる、秘密部屋みたいなとこあったの。うん、でもね、入れないね。入れないね。18歳未満の方って書いてあったよね。そう。入れるんだけど入れない、うん。じゃあ、エロツアーやりましょうか。エロツアーやる。大和なでしこと行くエロツアー。あ、いいね、それ。行く行く。集合場所は、あの、エロ看板の前。はい。いいじゃん、やろうよ、やろうよ。やりましょう。うん、じゃあ、エロツアー。うん。何人で？新宿。うん。秋葉原。うん。五反田。なんか。あー、五反田。五反田。つながりがあるわけ。ええ。書いて、これは、うん、いい感じ。はい。見ない！外を見ない！どっから いろんな人の顔色を浮かばない。誰か行く人はーい。ツアー行く人。行かないの余計になって行かないのびっくりした。行こうよ。ヤマトナデシコと行くだから。行かないと。ゆかりヤマトナデシコじゃないもん。3、4、5。ゆかり脱退した。わしざきさん大喜びよ。6人でじゃあ。わしざきさんと行くでいいじゃん、じゃあ。そしたら、イクノメさんが行けばいいじゃん。そう、相方の楽しみに。旅行行ってどうするの何東京回りしちゃったんだ、それ。え、バスで行く？バス借り切って、うん、あの、飛ばすみたいに、ハトバスツアーみたいに。うん、エロバスツアー。バス借りようよ。バスの横にこう、マリリンモンローの。なんだっけ、なんだっけ、先週、イクメさんが描いた絵。エロバス。ガーターベッドが欲しいである。あいつキャラクターだから。あいつが運転するから。やばいやいやいや。エロの国へ連れて行かれる。うん、もうないエロ。あるある。ほんとね、あ、待って、今読んだんだよね。ゆかりがいない間に読んだんだよね、いつ。読んだ。うん、じゃあ別にこれはエロネタではないんだけど。うん。ほんとね、かしんさん。ゆい、攻め、ゆかり、受け、コーナー当て。別便で決意のほどを出しました。あ、別のやつか。うん。ゆい、ゆかり本、作りまーす！イエーイ！可愛く書かせていただきますね。エロドア。もしご希望でしたら多少なら書けるかもしれませんが、ほっちゃんの看護婦コスプレとゆかりんのメイドコスプレのイラストは書きます。だって、うん、やったー。いいね、あのさ、かしんさんさっき絵送ってくれなかったっけ？あれホームページにやるの入っちゃうじゃん。そうする？うん。でもさこんな綺麗な絵でさ、これでエロるんだよ。うん。申し訳ないよね、なんか。申し訳なくない？嬉しくないのかな？書きたくないのかな？書きたくないさそうじゃない？嘘。ダメだよ、書かなきゃ。エロシーン？うん。山田なでしこエロ係だから。かしんさん。じゃ、頑張って。エロ度は？エロ度どのぐらい？何パーセント？80ぐらい欲しいよね。その辺はわかんないから、この表現は。だいたいどれぐらい、だいたい、どういうシーンがあるぐらい？ 80%。わかんねえ、ちょっと。エロ度 80% で。用物と魔物？
あの一応アーツキンでお願いします。アーツキンで。アーツキンで。あの事務所に送ってきてもいいけど、あのくれぐれもエロ同人誌在中とか書かないように、う勝手に個人的に、うん、事務所に感想とか求めないんで。うん。怖いからね、怒られるからね。うんうん、私が個人的に楽しむ。そうそうそう。80% でお願い。エロ度85% ぐらい。いや、わかんねえって。その 5% でどうなんのか。でも 80% 結構エロい。うん、結構エロい。わかってるじゃん。結構エロい、うん。どんぐらい？いや、わかんない。93% ぐらいで。93はちょっと私見れないよ。表紙だけ 93%。だからみんな買うでしょ、騙されて。買う。で、中身は 85%。普通な方が買いやすい。あ、そうか。買いやすい。で、表紙は 30% ぐらいで。表紙普通でいいじゃん、20% ぐらい。こう抱きついてる感じ。これはこれエロと何パーセント？これね、15% ぐらい。やっぱそれぐらいだよね。近い近い近い。私たちの認識は近いね。近い。これは、うん、じゃあ、13って中途半端だから、これ15ぐらい。15%。この絵はエロと15。うん、このぐらいでいいじゃん。表紙はね。うん、だってほら、この手の握り方がほら、エロエロ、エロチック。うん、でしょでしょエロティ？うん。楽しみだね。うん、楽しみ。うん。できたら送ってください。送ってください。買いに行く？買いに行こうか。買いに行こうよ。売る？どうしたっけ？売る？売るんだ。コスプレして、うん、私たちのコスプレをして、ヤマトなでしこのコスプレをして、いけません。めっちゃ怒られてるよ、自分。まあ分かってるけど、ね。もちろん本気ではやらないけどね。ナイスツッコミだもん。でも買いに行くぐらいならいいんじゃない？そうね。うん、ねえ、うん。うん。うん、いいじゃん、行こうよ、行こうよ。いや、行こうよ、作ってもらおう。作ってもらう。やったね。うん。まだ募集中。楽しみにしてます。うん。うん、もう一個エロ。さっきの人です。橋爪なもいさんからいただきました。山田なでしこのお二人、そしていくのぶさんこんばんは。突然ですが、いくのぶさんにこっそりとっておきの話を教えちゃいます。何？うんとね。以前、大学の先輩と車で移動中の時の話です。うん。車を運転していた先輩が、急に車の窓から腕を出して、何か手を動かし始めました。ほう。何をしているのか尋ねたところ、先輩曰く、時速80キロの時に、窓から手を出して空気を掴んでみな。あ、これセリフだった。もう一回やろう。時速80キロの時に窓から手を出して空気を掴んでみな。まあ変わってないんだ。女の胸をもむ感触と同じなんだぜ。ちなみに早速僕も試してみたのですが、その感触たるや。ま、ことの真相はぜひご自分の手で確かめてみてください。やりたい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 。これやったことある。どうだった？ね、80キロじゃなかったかもしれないから、うん、正確なことはわかんないんだけど、うん、でもね、すごい何かを掴んでる感じがするの。マジで？うん。やりたいやりたいやりたい。それエロツアーで。やった。バスから手を出さないでください。いや、今からみんな80キロになりました。うん、手を出してください。これか。いいね、やろうやろう。やろう。うん。いいじゃん。じゃあ、エロツアーのアトラクションの一つとして。うん。エロツアーって、スタッフだけだよね。みんな来るの？どうなん？どう、いかようにも。はぁ、あ。やろう。楽しそう。うん。うん。今週の重大発表、パート2。来週ハガキをいっぱい読みます。50、メールを50通。読めなくても、50人の人に、ハガキを、絵ハガキをプレゼントします。ので、ガシガシメールを送ってください。あ、今日やろうと思ってたね、桃色2のね、名前のコーナーと、あと、語尾のコーナーができなかったので、来週それはお届けします。ヤマトナデシコ、だってヤマトナデシコ宣言、そろそろおしまいです。はい、番組では皆さんからのおはがきとメールをお待ちしています。郵便番号 160-8002番、文化放送 .y、ヤマトナデシコ、だってヤマトナデシコ宣言の係までです。メール
ールは ei@joqr.net までお待ちしています。おはがきとメールを読まれた方全員に大和なでしこ特製はがきを差し上げます。来週は50枚なの読みますので、メールをいっぱいください。おい、うん、出してくれるときっとその中から抽選形になるのかな。うん、後日読めなかった場合は、ね、うん、残りの、そうそうそう、なので出した方が得かも、うん、というわけでお待ちしております。それでは来週も大和なでしこダッチ大和なでしこ宣言にレイ。ある日、暇を持て余したユイとゆかりは賭けをしました。あそこに歩いている男の人のコートを脱がせたら勝ちっていうのはどうだい。まずはユイの番です。俺様の風であれぐらいのコートを吹き飛ばしてやるぞ。しかしその男は飛ばされないようにより強くコートを掴んでいます。ユイくん、それじゃダメだよ。じゃあ次は僕の番だね。ゆかりはできる限り暖かくなるように体を燃やし始めました。するとコートの男はなんとそのコートを脱ぎ出したのです。次回大和なでしこダッチ大和なでしこ宣言第13話、水戸の景品で生活にやる気と愛と勇気。